ここは千代田区神保町、みんな明けましておめでとう。主よ、ピコラはまたしても罪を犯そうとしています。魔女の誘いに乗ってサバトの場に再び足を踏み入れようなどと。お正月だしお雑煮食べに来てね。お雑煮、まあお正月ですし主も許してくださいますよね。あなたの主は神道の神じゃありませんけど。まだ食事の時間には早いから、腹ごなしにカルタで遊びましょう。キョンキョン頑張って。カルタなんて子供っぽくない？ポポロには負けませんわ。ポポロカルタなんて小学生の時以来だな。なんだか怪我しそうでやだな。キュン、軟弱者め、そんなんじゃ魔界で先生も泣いてますな。そうです、うん、お母様は魔界にも帰れない出来の悪い生徒がいることに泣いてるよ。この生意気な小娘が先生の娘じゃなかったらボッコボコにしてやるところですの。前に私の足折ったの忘れてないからね。正月早々喧嘩はやめなさい。しかし計らずも悪魔と天使と人間の戦いの構図になりましたの。これはハルマゲドンの予行演習とも言える。新年早々負けるわけにはいきませんの。あんたズルしないのよ。え、いやしないけど、つかやる前からそうやって注意すると子供の自尊心を傷つけ、将来ろくな親になりませんの。親になんてならないって言ってるでしょ。じゃあやみます。やるじゃない豚のくせに。いやどこかな。いはい、あ、早い。なんだあのスピード、人間の所業ですの。次やみます。温かい食事と温かい家族の幻覚を見た。あ、はい、やるわね。弾丸ちゃん、命儚いパンツ儚い。あやー、あー取られちゃった。キョンキョンナイス。8時ちょうどに旅立つ前にあずさ2号が残した言葉はフォーエバードリーム。あ、あった。あれ女神ちゃん。あずさ2号、ユリネのせいで。あんたのせいでしょ。あの時ユリネが避けなければ。女神ちゃんが悪いよな。そうだよね。次読みます。押し入れから現れた刺客は間抜けな堕天使。なくした天使の輪はゴミ収集され、もう帰れずにダンボールハウスに住む。あ、あった。天使の輪がないばかりに力も発揮できず、大会に帰ることも。ペコラ様が間抜けなせいで始末に来た私たちまで巻き込まれてしまう始末。ペコラ様が間抜けのせいで。エルニドアからフィリピンの秘境エルニドへ。どこだ、どこだ。あ、よっと。え、おい、何やってんだお前。あ、取っただけですよ。そういうゲームでしょ。ダメージは分際で、そろそろ私に取らせろよ。取らせろって、そもそもあなた見つけられてなかったでしょ。何よ。おいおい、喧嘩すんなよ。さすがはイキリ悪魔だね。みんなしてメデューサ次。うん、ネギを奪われお題に100円玉が残った。どこだネギ、ネギはどこだ。あ、ネギ、お買い物、お買い物。さあさあ、ネギを奪われ。な、なに。お題に100円ですよ。うん、90円で買ったネギだし、まあいいか。ネギゲットですな。ネギじゃなくて札を取りなさい、札を。次こそ、次こそは。邪神ちゃん、次こそ勝つと意気込むが。みんなのホーリーアイドルは創世記で住み込み二足のわらじ。はい、土の子のセクシーシーン、きっとみんなが待っている。はい、ね、秋葉の露店で買ったブレスレットの効果でメデューサ見ても石化しない。はい、
寂しいと刺身いいは似ている。何カルタ、やってみたら結構楽しいですわね。一枚も取ることできぬ邪神ちゃん。いかん、このままでは負けてしまう。こんな遊びでマジになる必要はないが、魔貴族として敗北は許されない。そろそろこいつらに現実の厳しさを教えてやるか。アーモンドショット、アーモンドショット、アンダーアーモンドショット。あった。あった、手が滑りましただ。何すんですか。ちょっと、あんたやっぱりズルしたわね。ズルじゃねえですね、手が滑っただけですね。次やったらどうなるか分かってるわね。もちろんですね。絶対分かってないよね。だな。メディアさん、早く次読みますね。うん。あ、これが殺人ドロップキックと並ぶ第二の殺人鬼、ロイヤルコペンハーゲンだ。名前はかっこいいからデンマークの陶磁器メーカーのを拝借して。殺せるものか。第二の殺人鬼、ロイヤルコペンハーゲン。ちょっとまたまた手が。何？セシルキ、あっついただきまんまーす。けったー、あっつだって。私の目からビーム熱いらしいよ、ベコラ。はあ、これは恐ろしいことに。あ、これで読み札ラストです。仁王像にはお雑煮という言葉が入っている。はい、カルタはこれでおしまい。お雑煮の支度しなくちゃね。ね、邪神ちゃん。はい。あ、はい。お雑煮うめえ。うん、おいしいね。お雑煮おいしいだぞ。うん、苦しい。めいだ。危ない。うわ、助かりました。お姉ちゃん、おいしい。大きい。あ、危ないところだ。今年もいい一年になりそうだ。どう、少しは反省した？しました。そう、じゃあお雑煮を食べさせてあげるわ。ほら、夏のお餅食べていいのよ。え、もっと欲しい。じゃあたくさん食べさせてあげるわ。うん、お餅熱いのね。じゃあしんちゃんの目からビームとどっちが熱いかしら。次は熱々のネギにしましょうか。